ずんだもんなのだ。2025年4月30日水曜日、晴れ。京都市中心部の国道1号冠水。原因は上水道管の劣化か。京都市上下水道局が復旧作業を進めていますが、現時点で復旧の見通しは立っていないとのことです。1959年に設置されたこの排水管は耐用年数を大幅に超えていた可能性がある。素材や環境によって劣化速度が異なるため、定期的な点検と交換が重要なのだ。もう寝るのだ。